きなりですが問題です。相模線、八甲川越線、宇都宮線、日光線、この3路線の共通点は制限時間は1秒。正解は、ワンマン化。ということで、ダイヤ改正解説2022今回紹介していくのは、相模線、八甲川越線、宇都宮日光線、ということで、今回なぜか偶然たまたま仲良くワンマン化となったこの3路線、今回一気に紹介していきます。まずは相模線。相模線はワンマン化とともに横浜線直通列車が消滅、8両編成が走っている中に4両の小さな電車がちょこんと鎮座する異様な姿が見られなくなります。この消滅の背景には横浜線のホームドアの整備や八王子橋本間でのラッシュ時のバカ混雑があると考えられます。またこの改正で205系が引退、相模線といえばこの顔という感じだったので、いざ引退となると少し寂しいです。続いて八甲川越線。八甲川越線はワンマン化により中央線直通列車が消滅、またこれに伴い八甲線直通列車と連結している五日市線直通列車も運転取りやめとなります。そして2021年度中に元からいた209系が引退してたんだよね。もうちなみに八甲線では新たに導入される車両より置き換えられる車両の方が新しいという謎現象が発生してます。続いて宇都宮日光線。宇都宮日光線はワンマン化により上野口の黒磯発着の列車が消滅、これに伴い宇都宮黒磯間のグリーン車サービスを終了。さらに JR 東日本最長普通列車熱海発黒磯行きもワンマン化の影響を受け消滅します。そして宇都宮日光線に新型車両 E131系が導入。 E131系の導入により205系がいろはを含む全編成が定期列車としての運転を終了します。定期列車としての運転が終了するということで、今後臨時列車として運転することがあるのでしょうか。で、この置き換えがちょっと特殊で、相模線みたいにだんだんと置き換えるわけではなくて、今回の場合改正日に一気に全編成を置き換えます。これは E131系は205系と違って3両編成、もし一緒に走るとなると1路線に3両4両6両8両が入り混じる名古屋の中央線並みにカオスな状態になってしまい、停車位置や乗車位置がめんどくさいことになってしまうので、今回一気に置き換えるという形にしたと思われます。また宇都宮線では朝時間帯に氏家発の列車を1本増発、日光線では新たに臨時快速が設定されます。通常だと日光まで約50分かかるところを約40分と10分ほど所要時間を短縮します。この臨時列車は日光方面への行楽やお出かけでご利用が多く見込まれる日に運転されます。というか日光線に速達列車がちゃんと走るのはいつ以来だ。ということで今回の動画は以上となります。そしてダイヤ改正解説2022はこの動画で終了となります。たまに秋頃とかにダイヤ改正をする亜種も出てくるので、その時にはまた出すかもしれません。じゃあ今後はどうするかって、旅動画出します。多分最後に旅動画出したの去年の夏ぐらいじゃなかったっけ。ということでマジで久々となる旅動画、お楽しみに。それではご視聴ありがとうございました。